げどこにいるのあおまた例えば例のとことかさまた飯でも食おうなんて誘う君にでも特にないさ意味友達が押すいいねで前より良さそうに見え独身に変わるプロフィールのステータス見たらすぐにでも会うまた俺らを囲む気まずさと前と違う君のその空さを埋めるために何気なくする話が咲くまた思い出す過去この俺たちの関係が X になら二人の間が O の X にないつの間にか壁ができてすれ違ってゆく二人あの場所で